て。ヘビシャボバヤ失礼しました。くしゃみの方々ありがとうございます。うちは今年のヘキシブオブザイヤーに選ばれるでしょうか。ヘキシブといえばミヨシャヘキシブオブザイヤーってどこが元ネタなの？ヘキシブの子しか出れない。いや、そんなことない。ヘキシブオブザイヤーはくしゃみを広く募集しています。部門が分かれています。豪快部門、可愛い部門、ヘキシブ部門、長い部門、いっぱい飛んでそう部門。みんなに探してもらおう。ここの配信の何分何秒のくしゃみがこの部門に合ってるんじゃないかみたいな投稿をみんなにしてもらわないと。みんなくしゃみの人忙しくなるなこりゃ。いやー、今年もいいくしゃみがいっぱいありましたねみたいな感じでやりたいよね。本音。ヘキシブオブザイヤーが何発祥なのか、どこネタなのか、もしかしたら発祥の人がいるかも。その人がもしかしたらパクられたと思う可能性があるじゃん。ただ発祥はミヨシャ？いや違うでしょ。多分だけどうちがコメント拾ったりとかしたんだと思うな。ただうちが言ってる？嘘でしょ。うちがヘキシブオブザイヤーって聞こえるくしゃみをした？マジかよ。やっぱうち天才だったのか？やばい、これはやっぱ企画にするべきだわ。やっぱヘキシブオブザイヤー作るわ、今年。配信内でそもそもそんなにみんなくしゃみしない？マジかよ。なんでうちはこんなにくしゃみが出るんだ？くしゃみを見落としてしまう人が多い。まあ確かに。まあそういうやっぱ配慮がある人が多いのか。ごめん、なんかうち全然配慮ないみたいな感じになってた。ほんまごめんなんだけど。みんなミュートする？そうなんだ。やばい。ヘキシブオブザイヤーはうちが発祥なのかもしれん。発祥を探そうと思ってたけど。じゃあやるわ。ヘキシブオブザイヤーやるわ。今年。2025。第1回ヘキシブオブザイヤー。ごめんなさい。I'm mind blown. Excuse me. もう一回来そう。くしゃみは必ず2回目は出る。失礼しました。くしゃみが。ごめんなさい。今さ、ミュートにできたよね。あ、ミュートできた。よかったよかった。失礼しました。We have it in our house. Bless you. 失礼しました。なんかムズムズする。ソーリー。2回も浴びた。くしゃみです。出た。どうしごめん。大丈夫か？大丈夫か？だ。これくしゃみが。ガチめなくしゃみをしてしまいました。ちょっと可愛いくしゃみして、ラベンちゃん可愛いチュキって言ってもらおうと思ったんですけど、ガチめのくしゃみが出てしまいました。ちょっともう一回やってよか。いきまーす。汚ねえじゃなかろうもん、くしゃみ出すからやろう、そこは。ちゃうといきまーす。ダメだよこれ。やばい、もう43。
失礼いたしました。ミュートが間に合いませんでした。ぽえ泥棒建設社長秘書を務めております高根瑠衣と申します。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ではまず入社をしたい。大丈夫ですか？とか入れればいいんだ。ソーリーソーリー。ソーリーソーリー。くしゃみ出ちゃった。やばい。ミュートできなかった。画面も揺れた。ごめん。くしゃみが出た。で、It's not a good. 失礼しました。ソーリー。あちよ。やばい。やばー。失礼しました。もう一回ぐらいさ。ごめんなさい。失礼しました。なあ。思い出したら寒くなってきた。ブワ誰かチョコの噂してんな。そう言わくしゃみ出たわ。誰も彼も信じらんないから失礼、信じらんないからね。all the time, all the time. Oh god. Ugh.